ウェルカムトゥ京都、ウェルカムトゥ夢や八幡 TV。本日も歴史について語ってまいります。ちょっと期間が離れたんですけれども、八坂神社へですね、ちょっと行ってきましてですね、遅くなりました。初詣をしてきましてですね、京都の八坂神社ですね。スサノオノミコトですね。その辺をちょっと考えてみたいと思います。京都の八坂神社というのはですね、四条通りの東山の通りに突き当たってですね、一番有名でして、で、この辺が祇園と言われております。で、神仏集合しまして、祇園社と言われていてですね、明治になってから正式に八坂神社と呼ばれるようになったと思います。まあ、それで申します、八坂神社、ヤホーへの神社ということですね。で、600年代ですね、7世紀に建立されたとされておりますが、醍醐天皇時代の一番、重要とされる演技式内社には入っておりません。まあ、それは、お寺と、集合されていただからということになっているようですが、その辺もうちょっと考えていきたいと思います。有名な祇園祭りですね。京都の7月1日から31日まで行われます。その真ん中にあるのは14日の、山本巡行からですね、23日ですか。まで行われる、その山鉾とおみこしのところがクライマックスなんですが、基本的に7月1ヶ月行われると。これは疫病退散の、祭りであってですね、その門がエルサレムで行ったですね、その祭りを模したもんであると言われております。それとですね、この日本三祇園というのはですね、京都の八坂神社というのは一番最後です。最後付けです。最初に一番重要なところはですね、徳島海陽城の穴吹八坂神社。その次に友の浦の沼崎神社。これと京都の八坂神社で、これ、日本三大三祇園と言われております。で、元社は阿波であるということですね。ですから、この出雲ですね。阿南市から、阿波の阿南市から、辺一帯がですね、出雲です。ここにも書きましたけれどもですね、高間ヶ原のあたりを空と呼びます。で、その、下に下がってきたところを出雲ですね。以上の意に、津市で、津ですね。大津とから津に、いろいろ当てる字はありますが、面と書いて出雲と言います。これが出雲です。その後ですね、大国主がですね、国譲りをした後ですね、海陽町の、この、穴吹八坂神社の、穴吹じゃなしに、獅子食の方が元友浦でしてですね、そこから船に乗ってですね、ここの友の浦ですね、広島の福山市にある友の浦のところへ上がってですね、そこから陸路山を越えてですね、今の島根の出雲を征服していったと。そういう歴史が基本です。ということですね。ですから、日本三祇園というのは、京都八坂神社というのは、3番目のもんであってですね、阿波の獅子食い八坂、で、沼崎神社、で、京都の八坂神社ということなんですね。で、八坂神社、祇園社というのは誰を祀っていると言うたらスサノオです。スサノオです。で、最近の大国主との関わりは後で申していきますけれども、これは八王子とかかっております。で、スサノオと櫛灘姫と、8人の巫女。この祇園祭りでは、この3つのおみこしが出てですね、その梅雨払いをするのが有名な山鉾です。山鉾巡行はですね、清めをして、その後、この3つのみこしが出てくると。これが主役です。ということですね。
で、何度も申しますように、この出雲を、この島根の出雲を考えて、この櫛灘姫、スサノオや八王子を考えてたら何も見えないということなんですね。で、この三者ですね、このスサノオというのはこれ役職名ですからね。スサというのはペルシャの南東部にスサという首都がありました。そこの王さんということですんで、スサノオです。日本に来て最初にたどり着いたのは竹林スサノオです。これはイザヤの次男坊と言われております。それから南大が下ったのがこのスサノオですね。要するに高間原でですね、悪事を働いてですね、それで、追放されてですね、議会へ降りていって、美しい櫛灘姫を見初めると。で、お父さんとお母さんのですね、手なずち、足なずちですね、の話と、泣き崩れる櫛灘姫の事情を聞いたらですね、山田のオロチが来るんだということで、これは、悪意川がですね、氾濫してですね、吉野川へ流れ込むと、その季節になるとですね、多くの人が亡くなるから、それが山田のオロチではないかということで、それはわかりません。外から来たですね、侵入者のことかもしれませんしですね、それはわからないですが、それを対峙したというのがですね、出雲の神楽なんかに出てくると思いますが、これはどこかと言いましたらですね、阿波の神山町からずっと悪意川を下がってくるところを佐那河内と言います。ですから、大阪の高知いうのは、河内っていうのは、これを後付けでつけた話です。で、この辺の下がってくるところがですね、神山町広野といってですね、後に出てくる地蔵天皇ですね、広野の姫巫女、地蔵天皇が生まれたところです。それでですね、ここが曲がりくれたというようなことがですね、この阿波弁では櫛というらしいです。ですから、曲がりくめたところに住んでいた灘橋が今でもかかっているということで、灘の姫ということで、櫛灘姫ということになっておってですね、お父さんお母さんはニニギノに出てくるように、大山食いの流れです。大山食い神というのはですね、ここ、昨日ちょっと行ってきたんですが、嵐山の方に、松尾大社ですね、祀る神であってですね、その比叡山のですね、比叡神社ですね、の神でもありまして、それは石鎚山から阿寒山脈で吉野川下流れてましてですね、そこから下って出雲を征服する、要するに国津神であるということなんですね。で、高間原ですね、神山から降りてきたんで、天津神として降りてきたスサノオとですね、婚姻を結ぶと。そこにできた8人の巫女というのがですね、八王子であってですね、東京の八王子もここから付けられたということなんですね。で、八王子は、どういう人がおるのかというのは、八島忍びの巫女、これはあんまり何も働いてないと言うております。ですが、伏見の稲荷さんですね、のところに、千本堂に行く前にですね、ちょっと横へ行ったら、古い札を収めるところありますが、そこに祀られてますよね。で、それと、その次はイタケルです。磯タケル50のもうですね、荒々しい神ということで、イタケルというのは、和歌山の紀の国ですね。紀の国は、糸辺に書きますけれども、紀ですよね。紀の国。で、和歌山やから和歌を読んだ山なんですね、あれ。ですんで、そのイタケルがですね、次のですね、大谷姫とですね、妻津姫、この妹たちとですね、スサノオとですね、朝鮮半島へ渡ります。
百頭山ですね。あの辺へ行ってですね、地を持ってですね、日本の山々をですね、植林していったという方です。板ケルですね。これは、ここの八坂神社、京都の八坂神社の優勝書きに書いてます。国礼行って持ってきたんや、言ってね、書いてますんでね。ですから、と言ってですね、朝鮮流れであるということではありません。もともとはそのイスラエルから流れてきた一族であってですね、スサノオというのはペルシャの南東の都市のことであるということで、そこの王様やいうことなんですね。それとですね、屋島ですね。で、大都市神というのがこう出てきますが、これ四男坊です。四男坊、これが逃げ林です。で、その次が羽化の御霊、これが伏見のお稲荷さんの神さんです。羽化の御霊。要するに三家ですから、食べ物ですね、稲です。と絡ましておりましてですね、その後、豊玉姫とご死していたと思われます。で、大谷彦というのがおってですね、末娘がすせり姫です。で、すせり姫とですね、大国主ですね、大名持と婚姻をしてですね、生まれたのが今年の主であって、エベさんであるということなんですね。それで700年になって、畿内の方への勢力を抑えて入ってきたというふうに考えたらいいと思います。で、スサノオが歌った和歌というのはですね、有名でして、これ、間違うていきますんでね。万葉集で、最初に歌った歌がスサノオであるということで、役も立つ、出雲八重垣妻込みに八重垣作るその八重垣をと、その櫛名姫を追いつくシーンで歌った歌と言うてますが、これ意味わかります？わからないと思います。ですから、これ、菅山のあるですね、この菅山があるそうです。そのあたりに、この愛の巣をですね、構えたんやと思いますけれども、これを古代ヘブライ語で訳したらですね、やがて救世主が現れ、群衆の先頭に立って照らし導くというふうな意味になるそうです。そうしたら、つじつまもできますわね。ですから、この海のルートを通ってきたユダヤの流れ、それで、シルクロードの南の方、中央部隊ですね、この辺を通ってきてですね、秦の始皇帝の秦を作ってですね、それの奉仕である女福が連れてきたモロロメの流れ、これは三道半島から入ってきてます。それと、北からですね、朝鮮半島にとどまってですね、そこから流れてきた裸足の流れ、この三つ大きく分けて入ってきて、作ったのが、今の日本であって大和民族であるということですね。ヤップ遺伝子を調べたら 40% がそうなってるらしいです。だから、こんなこと嘘やと思う人は、朝鮮系やら、モンゴル系やら、南のインドネシア系やら、そんなところやと思っていただいたらいいと思います。フィリピンとかね。これが真実やと思ったらですね、思う方は波長的にユダヤの流れが、だいたい日本人の 40% が入ってると思います。それが大和民族です。日本民族じゃないということですね。その辺を押さえたいと思います。本日は八坂神社ですね、スサノオと。その流れですね。を解説してみた次第であります。本日はここまでさせていただきます。どうもありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いします。どうもありがとうございました。